僕いつも言うんですけど、着てるものってね、本当に運気左右するんですよ。僕の考え方なんですけども、僕はもう全部、僕はどんなに長くてもワンシーズン以上着ないんですよ。要するに3ヶ月以上同じ洋服を絶対着ないってことです。僕は安くてもいいからサイクル早くしていこうっていう派なんですよ。例えば高いもの買ってそれを長く着よう、それはそれで素晴らしい考えなので、僕はそれ絶対否定はしないんですけれども、僕の考え方は安くてもいいからとにかくサイクルだけを早くしていこうって。特にパンツと靴下の賞味期限は絶対的に1ヶ月なんですよ。パンツと靴下、僕ね、その人の顔見てるだけでいつのパンツ履いてるか分かるんですよ。この中で一人だけ昭和のパンツ履いてる人なんですよ。その人の目見れないけど、もう終わってますよ。本当に終わってます。もうこの時代でね、もう令和のパンツ履いてない人、僕意味が分かんない。多分この中で半分以上の人が平成のパンツ履いてますけども、もう終わってますよ。もう僕この場にいるのも嫌なぐらいですよ。平成臭がすごいんですよ、この部屋。もう悪いけど平成のパンツ履いてる人今脱いでほしいんですよ。女性が多いんで持って帰りたいんですよ。とにかくパンツと靴下の賞味期限は1ヶ月だっていうのを覚えておいてください。絶対的に1ヶ月です。だからもうユニクロでも GU でもいいんですよ。3万990円でもいいです。とにかくサイクルを早くしていくってことです。僕は徹底的に調べましたけども、同じパンツと靴下を二度と履かない人たちって結構いるんですよ。要するにその日履いたら洗濯車にそのまま捨てるって人たちです。何のため？運気のためです。でね、僕はこの話をしてね、彼氏が欲しい人、彼女が欲しい人、結婚したい人は絶対にこのパンツと靴下は同じもの履かないってやってみなって言って、僕の知ってるだけで、2人結婚しましたね。だから彼氏がいない状態、彼女がいない状態から始めて、彼氏ができて、彼女ができて、そのまま2人結婚しましたね。で、彼氏ができました、彼女ができましたっていう報告はもう本当にたくさんありましたね。だからその身を包むものを真新しいものでいくっていうのは僕の中でもマストな考え方で、だからパンツと靴下と肌着っていうのは、本当に僕の場合は本当に賞味期限1ヶ月だから、僕はもう月末行ったら、パンツと靴下と肌着を買いに行くっていう生活をしてるわけですよ。だから皆さん絶対そんなことやってくれって言ってる意味じゃないんですけども、僕はそうしてるっていうことですね。で、女性の場合はよく聞かれるんですけども、じゃあブラジャーどうするんですかって聞かれますけども、僕もブラジャーしてるからよくわかるんですけども、ブラジャーってなかなか自分の胸に合うサイズが見つからないんですよ。見つからないじゃないですか。だけど、僕は本当ね、年に3回ぐらい取り替えてほしいなと思うんですよね。師匠が半端ないんですよ。だけど本当にその身を進むものは、まあ、新しいもので身を進むっていうのは僕の考え方の中でも本当絶対マストなんですよ。本当にマストです。だからそんな高いものじゃなくてもいいですから、とにかくこのサイクルを早くしていくっていうのは僕的には絶対的に意識してほしいところなんですよ。だからパンツと靴下と肌着っていうのは1ヶ月っていうのは絶対覚えておいてほしい。それでもう今日帰ったらもうパンツは皆さんもう平成なんだから全部捨ててください。もう全捨てです。パンツ靴下肌着もう全捨てです。ありえないです。僕の中ではもう許されない。考えられない。僕の中ではもう平成のものを未だに着てるとか意味わかんないです。だから僕はね、結構その令和になる直前には平成のものは全部捨てようキャンペーンっていうのを結構やってたんですよ。もう令和とともに真新しくもうスタートダッシュしていこうって言って、結構いろんな人たちがもうパンツと靴下と肌着を買いに行ってましたけどもね。だから本当に僕はそういうのをすごく、気にしていて、絶対的にそれは僕の中ではやってほしいなって。だから運気を上げていくって一つだけではなく、もう複合的にいろんなことを僕はやってほしいんですよね。だから僕の場合その複合的にたくさんいろんなことをしているので、もうどれが効果あったとかよくわかんないですけども、でもそういう一つ一つの微差の積み重ねなんですよ。その微差の積み重ねがとんでもないところに行くたった一つの方法だと僕は思っているので、とにかくその微差、いろんなことをその運気や
運気を上げるためにいいって、だってね、真新しいものに身を包むっていいじゃないですか。やっぱり清潔感ですよ。で、洋服もそうですし、やっぱりこうなんかもうボロボロの服着てるよりもやっぱりその清潔感ある方がいいじゃないですか。だから僕はもう絶対的にね、それをお勧めしてるので、まずは洋服、もう何も考えずにですね、もったいない